はい、この動画では僕の毎日ルーティン化している読書についてお話しします。まあ、本というものはですね、やっぱ作家さんとか著者が実際に学んできたノウハウとか知識とか、まあ、想像する物事が形成されて本というものができます。つまり読書っていうのはまあどこまでも学びなわけですよ。そしてまあ自分の人生においていろんな自分の情報から経験したことからアウトプットしながら仕事や家族や人生を生きていくわけなんですけど、まあ、そうやって生きていく上でやっぱインプットするっていうことはとても大切なことなので、この読書というのはそういう人生の質とか充実、また幸福感とか、まあ、学びを得るためにはとても大切な情報源になります。なので僕は基本的に毎日読書をするというルーティンをしています。読書量が増えれば増えるほど、おのずと人生の選択肢、そして情報とか知識とか知恵とか発想とか空想とかアイデアとかも広がっていくわけなので、僕はそういうものに毎日触れることを目標にしています。例えば1ヶ月30日だとして、まあ、普通に生きていて普通に30日いつも通り過ごすのと、毎日本を読んで30日過ごすのじゃ次の月の30日がだいぶ変わっていくんですよね。その進化というか成長というか、僕実際その本当バカなんで読書でその頭を良くしようというところもあるんですけど、バカだから読書をしていろんな情報を知った上で人生の選択肢とか、例えば誰かに対してのアドバイスとかで自分に対しての人生の振り返りであったり、転換であったりっていうのはやっぱり普通に生きてたらなかなかその成長していかないわけなんですよ。だけどこういう読書、だからもう先駆者の人たちが挑戦して得た学びをまず知識としてインプットしておくのと置かないのでは、やっぱり人生の一歩、人生の選択はかなり違ってくるわけなんです。なので僕は毎日のように読書を心がけてます。で、こういう動画のように、毎月読んだ本を紹介して、まあ、おすすめを紹介していたりする動画を作ってますので、こちらもチェックしてほしいんですけど、だいたい月言ったら15冊から20冊ぐらい、ちょっと毎日1冊は無理なんですけど、そのぐらいは読むようにしています。で、僕が実際どんな媒体で読んでるかというと iPhone、Kindle Unlimited っていう、まあ、詳しくは概要欄に貼っておきますけど、Kindle Unlimited っていう、まあ、電子書籍の読み放題のサービスが Amazon であるんですけど、その本を、まあ、サクサクとダウンロードして、で、Siri に読ませています。で、Siri の読ませ方もこっちの動画で紹介してるんですけど、上から、電子書籍を立ち上げて、上から指2本でスワープすると、Siri がそのテキストを読んでくれるんですよ。まあ、やっぱ誤字脱字っていうか、そのなんか読み間違いはあります。行ってきますを行ってきますとか言ったりするんですけど、まあ、その辺は全然問題ないから、自分でこう変換して脳にインプットするんでいいんですけど、Siri に2倍速で読んでもらうと、まあ、1冊だいたい2時間かからないぐらいで読んでくれるんですよ。1時間。長くて2時間ぐらい読んでくれるので、そのサービスを使って本を読んでます。で、あとは紙媒体の本も、まあ、寝る前の30分ぐらい読書の時間を設けてるので、そこで、まあ、見て読んでます。この Siri の Siri で、Kindle Unlimited の電子書籍は通勤時間ですね。通勤時間、今ね、スマホとかね、の触ったらダメっていうのが2019年の12月から厳しくなってるんですけど、電子書籍を開いて2本指でスワイプすると、まあ、カーオーディオのように横に置いててもどこでもいいんですけど、ずっとシリが電子書籍を読んでくれます。まあ、スピーカーにしたりして。イヤホンもね、まあ、片耳だけならいいみたいなね、片耳つけたりはするんですけど、まあ、車と iPhone を Bluetooth で接続して、例えば、ちょっと今からしてみると、まあ、このように Kindle Unlimited を立ち上げて、朝食が進んだばかりなのか、廊下には普段の薬酔いに混じって食べ物の匂いが漂っている。まあ、こんな感じで消すまでずっとシリが
電子書籍をずっと読んでくれるんですよ。で電子書籍もちゃんと行の最後までいくと次のページ自動で切り替わってくれますので、ずっとなんかまあ音楽を聴くみたいに車の中で再生して、そのままずっと職場まで聴いています。でこの時間を使って僕は毎日のように読書をしています。やっぱりあの成長の度合いが違うんですよ。物の考え方とかであったり、新しい発想であったり、人生の選択肢において、そういう全然知らない情報を知ってるのと知ってないとで、知ってないとでは、まあ、子育てとか家族に対しての、まあ、対応というか職場の人間関係とか全然変わってくるんですよね。やっぱ読書をしてそういうのに気づけたり学んだり情報を得ていると、本当になんかこうバカな行動がなくなったなと僕は実感してます。もう本当俺バカなんで、何も知らないままこう大人になってきたこともあったので、まあね、10代20代の時はよく遊んでばっかりいたので、やっぱりね、あの1日1日を充実したいするものにしたいし、知らないものがあるなら知りたいし、地球に生まれてきた以上地球のことも知りたいしっていう、なんかそういうのがあって、やっぱ読書をねしっかりとルーティンして、もうここ数年はずっとそうなんですけど、ルーティン化していますので、まあ皆さんもぜひね、あの読書で情報をインプットして、その情報をもとに自分で経験したいくものを、まあ、自分のフィルターを通してアウトプットして人生を生きると、まあ、より1段階も2段階もステップアップしたあの1日が送れるかと思いますので、ぜひあの毎日読書をするようなルーティンをおすすめします。はい、ということで今回の動画では僕が毎日ルーティン化している、まあ、読書についてのお話をさせていただきました。はい、ではこの動画が気に入ってくれたらいいねをよろしくお願いします。またチャンネル登録もよろしくお願いします。そして僕はあのガジェットブログとかでもまあ本を紹介していたりするので、まあ、そちらもぜひチェックしてみてください。またあのインスタとかツイッターもやってますので、そちらもお気軽にフォローください。はい、ではまた次回の動画で。